じゃあ本日のゲストはこの方ですって言ったら自己紹介お願いしますね。芸人さんなんで、芸人さんなんで、本当に頼みますね。不思議大百科の時間がやってまいりました。本日のゲストはこの方です。うえぇぇ壊れた壊れた神さんが壊れたこれちょっと怖いよ。これ何秒前から使うかによって話変わってくるよ。あ、もう全部使います。やめなさいよやめなさいよ。ちょっと怪談家神さんです。よろしくお願いします。すいません、わざわざ来てもらって。本当にいやもう何より怖いのがスタッフさんが笑ってないことよ。本当にほんまやな怖い怖い。うわほんまですね、ちょっとね、わざわざちょっとここまで来ていただいて、ありがとうございます。ありがとうございます。亜美さんが来たら、やっぱねちょっと階段ちょっといいですか。ちょっといやもちろんですよ。ありがとうございます、ありがとうございます。不思議なお話です。あ、もうザ不思議大百科。ありがとうございます、めっちゃなんかおどろおどろしく人が死ぬとかじゃないんですけど、とある高校生の女の子が聞かせてくださったお話なんです、まあその方も今成人なさってるんですけど、当時高校生だった時に、通学する、通学路の近くに線路がありまして、踏切を必ず渡る感じやったんですね、でもその線路自体がですね、線路を囲うように柵あるじゃないですか、あれが結構低いんですよ。低くて割と格子状になってる柵なんで、踏切が降りてる状態でふって開くじゃないですか。電車通り過ぎて開いたらすごく見通しがいいわけですよ、結構死角がないぐらい見通しが良くて、で基本的にはやっぱ線路ってちょっと一応電車行ったばかりでも気をつけて右左見てから渡るじゃないですか、でその子自転車やったんで、自転車乗ってじゃあ渡るぞってなった時にふって線路の上上がって、でそのまま向こう側に行こうと思った。その時、もう言ったら反対側に女性が一人ちょっと歩いてきてるぐらいで、自分以外誰もいないのを右左確認した時にもう分かってるわけですよ、でその状態で踏切を横切ろうとしたこのタイミングで踏切の向こう側に降りようとしたら、自分の視界のこの辺り、この辺りに誰かが立って笑ってるのが聞こえたんですよ、でもそんなわけなくて、もうついさっき見てるから、で向こうから来てる人はまだ向こうから来てる状態やから、ここに人がいないのを確認してるのに明らかに誰かいるなと思いながらも、ちょっと踏切の上で止まるのはあれやなっていう自転車の状態なんで、渡り切って振り返ろうと思ったんですよね、でも脳裏にはっきり本当一瞬だったんですけど分かるんですよ。ここでなんか笑ってるんですけど、おばさんなんですね。おばさんが真横、言ったらこっちを見た状態で、この眉毛がこういう状態でええっていうのがここに一瞬いたんですよ、で一瞬この辺で捉えただけなのに、めちゃめちゃ全体のビジュアルが脳裏に残ってるから、気持ち悪いって思いながら渡り切ったところでふっと振り返ったらいないってことがあったんですよ、でうわ何やこれと思った時に、やっぱりね学生さんですから、学校行って教室でその話するわけですよ、めちゃめちゃ盛り上がって、で仲いい6人みたいなのいるんですよ。じゃあそこがめちゃめちゃ盛り上がったんで、そこ行ってみようよって話になって、まあ言ったら学校から近いんで、行ってみようよ言ったら何って言って、結局仲いい6人含むなんか10人ぐらい集まって、みんなで、まああるじゃないですかそういう学生さんのノリ、行ったんですよね。実際に行って、もちろんしばらくその線路踏切のところで待ったりして、電車が通るのを眺めたりするけども、特に変わった様子もないし、そのおばさんが立ってることもなかったんですよね、でやっぱ何もないよね、じゃあ行こうか言って、しばらく、それを楽しんだ後に帰ろうとして、帰ろうとしたら10人でその線路渡り切ったぐらいの時に、あれ一人来てないなってふって振り返ったんです、そしたら友達の女の子一人が、踏切上に残ってるんですよ。であれと思って、また何してんのって思いながら振ってみたら、その子があの時のおばさんと全く同じこの、っていう表情で真横を見てるんですよね、でもその感じが、その表情で渡り切った自分たちを見てるっていうより、この線路に対してこうまっすぐ見てるというか、その線路上を見てると見てる感じなんですよ、だ自分が渡ろうとした時に真横でこっちを見てたあの感じがまんまなんですよ。 あの時も確かにこの角度やったなの角度まで言った覚えもないのに、その子がその角度でずっとやってるから、めっちゃ意味わからんくて、ちょあんな何してんのって言ってわって言ったら、本人があ
ていう、まあ、要は分かってないんですよね。でうわなちょ私のせいでなんかもしかしたらこんなことになったんかなって考えた時に思ったのが、それってもしかしたらあのおばさんなんか通る人に対して何かをしてるっていうより、それこそ今から来る電車に対して、もしかしたら自分の人生最後の思いなんかどうかわからんけど、そんなことをなんかもう体というか顔で表現してた、あの心情がね表情に出てたんかなとかと思いながら、その子にちょっとはい渡ろう渡ろう言って帰ろうと思って、うわなんか私がちょっとこんな話をしたせいでこの子変な様子になって申し訳ないなと思って、なんなの踏切って渡り切ってみんなで行きながら自分だけふっと振り返ったら、またあのおばさんがっていう状態でそこに立ってたんで、今もいると思うんですよねっていう踏切のお話です。うわさすがいやほんであのただね、あのいやほん誤解ないように言いたいんですけど、はい、すごくあの面白くてすごく怖い階段だったんですけど、はい、5回もせんでええやんか別に2回ぐらいでええやんか。いややっぱ5回いるでしょ。じゃあ悪手もあるやんか怒られさえわコメントとかで下田さん人の階段を聞いてなんで笑ってるんですかって怒られさえわあのその人に、ね、間近で見てほしいあの顔ああよくないな5回見てほしい5回やめなさいよ、まあ、当事者はねあくまでね、そうそうそう、そういうのもひっくるめて怖かったよっていうね、うん、実際見たら怖いですね、うん、確かにね。まあでも踏切はね、まあ、用あるっちゃそれは用あるんで、そうですね、なんかねそういうのがあってもおかしくないかなと思うし、なんかあれですね、ホームとかも最近ね、そのほらこう、ね、なってるけど壁みたいなの作られたりしてるけど、全然ないとこまだまだありますもんね。ありますよね、うん、で地下鉄とかも例えば海外とかだったらあのもう天井まで完璧にこう壁になってて、ね、うん、その自動ドアみたいになってるみたいな、はい、まあ普及してますけど、日本はほとんどまだそれ全然普及してないから、そうですね、うん、多分そういう対策をしないと多分止まらんのやろうなとは思いますね。田舎町なんか特になんかそれをつけることによる景観がとかもいろいろあるかもしれないですね。あそれもありそうですけどね、うん、あね、ちょっとありがとうございました本当に。ありがとうございます。ということで、またちょっと出てもらいたいと思います、はい、本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。